はい、ではこちらのタイトルの論文について鈴木が紹介していきます。文献の情報になります。はい、でアブストラクトです。ニューラルベースの生成モデルが、対話履歴を、活用しているかどうかというものを調査した研究になります。具体的には、対話履歴を操作して、モデルのセンシティビティ、どれくらいモデルが反応、対話履歴の操作に対して反応しているかというものを研究したものになります。10種類の操作を4つの対話コーパスに適用して実験しています。で、リカレントニューラルネットワークベースと、トランスフォーマーベースのモデルを使って実験したところ、操作に対して敏感でないことが分かりました。イントロダクションです。対話履歴の、理解能力不足から、デュルナレスポンスというものを生成モデルは生成、行ってしまうというふうに言われています。で、これを解決するために、対話履歴を人工的に操作して影響を調査していきます。で、この研究から判明したことが、3つと言っていて、リカレントニューラルネットワークとトランスフォーマーベースモデルは多くの操作に対して鈍感である。また、特に、単語の順序入れ替えだったり、反転などした極端な文の構造をだいぶ変えるような極端な操作に対しても、そんなに反応を示していないということが分かりました。で、リカレントニューラルネットワークは、対話履歴の発話の順序、文の順序に対しては比較的、敏感に反応していて、トランスフォーマーよりはよりよくモデル化しているというふうにシャラは述べています。先行研究の説明になります。LSTM ベースの言語モデルにおいては、コンテキスト中の直近150ワードの操作にしか、反応がないというのが分かっています。ただ、翻訳モデルなどの条件付きの言語モデルにおいては、操作やノイズというものの影響をものすごく受けるということが分かっています。他には、言語推論において二分の関係性を求めるタスクというものでは、片方の分だけで問題が解けてしまうという問題があったり、機械読解では、質問全体やコンテキスト文書の、最終文しか見ない、全体を見ないで、簡単に回答してしまうということが挙げられています。で、他の研究として、リカレントニューラルネットワークは階層構造のモデルというものを得意としていて、トランスフォーマーや CNN に比べて、長期コンテキストのモデル化が優れているというふうに言われています。しかし、トランスフォーマーは、リカレントニューラルネットワークに比べて語義曖昧性の解消に優れていて、優れていることが分かります。そのため本研究ではアーキテクチャと、アテンションの利用の選択、アテンションを利用するかどうかというので、対話システムの対話履歴の利用度に関する分析というものを行っています。実験の設定になります。実験は、対話履歴 X1 か、これ多分単語単位を与えてあげて、それに対する応答文、これも単語単位を生成するタスクというふうになります。その対話履歴を操作して学習した確率分布の振る舞いというものに着眼を置いています。で、今回の評価メトリックは単語あたりのパープレキシティの変化を確認しています。もし、パープレキシティの増加が少なければ、対話履歴の操作、その操作はモデルに対して特に有益ではないということが分かります。で、対話履歴の操作は学習時には行わないで、テスト時のみ行うというふうになっています。データセットの説明です。紹介するデータセットはすべて複数の発話文で構成されたマルチターンの対話システム、対話データセットになります。まず BABI ダイアログというのが、リストラン予約のタスク指向対話で、何個か、いくつかの、タスクがあるんですけど、今回使用しているタスクのデータセットは平均13ターンで1000対話で構成された文を、データセットを使っています。で、2つ目がペルソナチャットと呼ばれるデータセットです。これは、ペルソナを与えられた話者間のオープンドメインの対話データセットで、平均 14.8 ターンで19,000対話で構成されています。で、3つ目がデイリーダイアログというデータセットで、これはオープンドメインの日常会話のデータセットになっています。で、こちらは平均 7.9 ターンで13,000対話で構成されています。で、最後のデータセットがちょっと自分あんまり聞いたことないデータセットなので詳細がよく分かってないんですけど、対話から友人の属性、友人がどういうタイプの人間かっていうのを判別するタスク指向の対話になっていて、平均 11.41 ターンの11,000対話で構成されたデータセットを使っています。
で今回、具体的に行った操作の説明になります。シャッフル、まず、発話文レベルの操作になります。1個目が、シャッフルといって、そのまま発話文順序をシャッフルするものと、発話文順序を判定するリバースというものを行っているのと、あと発話文内の単語レベルの操作ということで、単語順序ちょっとこっちこれが、その上のシャッフルとの違いは自分ちょっとよく分かってないんですけど、順序シャッフルするものと、リバースするものがあって、でワードドロップというのが単語内の、単語の 30% 位置用にドロップするものと、全ての名詞をドロップするものと全ての動詞をドロップするものというふうになっています。でモデルが、sec2sec の、sec2sec LSTM ベースの sec2sec と、その sec2sec LSTM の sec2sec にアテンションをつけた sec2sec LSTM アテンションと、トランスフォーマーというものをモデルに使っています。で、ちょっと画像が荒い、ちょっとすみません、画像が荒いのでちょっと見づらいんですけど、データセット、実験結果がこうなっていて、すみません、ちょっと論文の方で表を見ていただいた方がいいのかな。一番端の、テストパープレキシティっていうのが、普通に見た時のパープレキシティの結果で、こっち、そこからこっち側のものがその実際に行った操作の結果になっています。でこの操作の結果の方は、そのパープレキシティからどれくらい変化したかというものを表しています。こちらが、今回学習している、複数の発話文を、K文だけにしたときにどれくらいパープレキシティが変化するかというものを表しているもので、その例えばこの1とかだと対話履歴中の最後の1文しか使わないといったような形になります。で、これらの結果から、分かったこととして、多くのケースでパープレキシティの変化っていうものは、すごい微妙な変化しか起こっていないため、モデルは対話履歴を全て利用していないというふうに考えられます。で、トランスフォーマーは、語順にかなり鈍感で、ヒッシャラはこれは、バックオブアズライクな感じで表現を学習しているんじゃないかというふうに述べています。また、最終発話文だけを利用できる場合、アテンションを利用しているモデルっていうものはパープレキシティが上昇していて、アテンションを利用するモデルは、対話の冒頭情報、全体的に対話の情報を使っているというふうに言っています。でトランスフォーマーはより早く収束してテスト時にパープレキシティが低いのですが、対話構造を破壊するような操作に対して鈍感ということが分かります。コンクルージョンです。対話履歴を操作することで、生成モデルが受ける影響を調査しました。でリカレントニューラルネットワークやトランスフォーマー双方において操作による影響を受けない、対話履歴を、筆者らは対話履歴をこれをちゃんと使っていないというふうに述べていました。でリカレントニューラルネットワークはトランスフォーマーよりも対話コンテキストを利用しているというふうに述べています。で、一応論文ではこういうふうになってるんですけど、自分的にはちょっとこの発話文とか単語の順序が本当に対話履歴利用において重要な情報なのかがちょっと不明確に感じました。で見方を変えると、発話文や単語の順序っていうものは対話履歴の考慮にそもそもいらないっていうふうにも捉えられるなというふうに思います。またパープレキシティでしか評価指標がないので、ブルーなどの生成文の評価も必要だったのではないかというふうに感じました。今以上で発表を終わりにします。